お疲れ様です。どうす、まあ、今日なんとですね、はい、アートフレンドさん、はい、の中古車販売の会社の方に飛び込みで行って、はい、YouTube さして、撮らせてくださいって言ったらなんと OK が出て、はい、撮ったらなんと火葬場も近くにあるってことで、そうですね、火葬場も全然いいよ、来ていいよって言われたんですよ。はい、全然なんかもう撮ってって撮ってってっていう感じだったんで、はい、まあ今ちょっと火葬場のね、駐車場に着いたんですけど、はい、まあ、ちょっとこれから今から火葬場行って全部見ていきたいと思います。このさ、一個一個のさ部品も全部作ってるっていうことで、はい、興味にしかない。そうなんですね。そう、でも昔もめちゃくちゃトラック好きだったから、はい、トラック野郎が好きだったん。そうなんですか。俺の町中田、昔ね、はい、ガラケーの時って町中田まあ、ぜひちょっと今からいろんなものを届けていきたいと思います。はい、行ってみよう。これはもう今回はここが下をずっと全部、そう、今日は、はい、今日はこれと元の普通のタイルマーカーのステーと で、電気が来るようにこれを外して中で線が、あ、そういうことですか。そう、これ回る、走ると、こう、キラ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 って、この辺の内装がちょっといいと思うよ。これ、すごいっすよ、これ。うわ、あ、見えっすもんね。見えてくださったら、見て、後ろ見れるでね。上、岡田ホテルの上、見て、ほんとだ。すげえ、すごい、これスピーカーも、本当だ。これはすごい。なんか僕トラックとか全然わかんないんですけど、ああ、やっぱこういうの見るとかっこいいよね。わーってなりますよ ね。やりたいってなるよ、こういうの。なります、なります。これでも相当お金かかってると思うんだけど。そうですよね。やっぱりでもやっぱたくさんスイッチあるね、こういうトラックは。うわ、ほんとっす。うわ。ね。ああ、もふもふだし。マジっすか。ちょっと待って。なんかソファーみたいですね。いいソファーみたいな。いいソファーだな、これ。本当に。前から見て、前から見て一発だからね。この。うわ。で、ここにスピーカーもついてるでしょ。わ、本当だ。スピーカーもついてるでしょ。ほら。あ、違うんだもう。あ、これもう席じゃないわもう。本当っすね。ここベッドになったんだ。あ、もう一人専用なんだよこれ。すげえ。あぐらかいたら座れるけどね。捕まるやつか。ベルトがないです。そう、シートベルトもないもんね。あ、ほら、ボックス。うわ、あんまりちょっと開けたら怒らせた。収納本当に家っすよ。出てよ。これでも全然いじってないように見えて、見てこれ中、中も赤色にしてある。あ、塗ってあるんですか、これ。わざわざ、そう、おーい、ここは塗ってあるじゃん。全部赤色じゃん。わ、すげえ、すごいね。ラッパもついてる、僕の好きなラッパ。今ちょうど、はい、中で、はい、あ、いいっすか。ハンドの後ろのフェンダーが泥除けとかにつける、はい、いやあ、はい、これも一つ一つ手作業で全部、ね、これミラーの前のこのミラーっていうの、はあ、あの磨きとかっていうのはもう磨きはそっちで今やってる。あ、そうですか、まあね、はい、こんなやつじゃない、もともとがね、もともとそういうようなやつが、うん、こう表から磨くと、うわ、引けよ。サードルソングすげえ、もう鏡する。うわ、あの、この鱗のやつあるじゃないですか、うん、ああいうのっていうのはもう一個一個こう手作業で、なんかあれは、あの大きい板はあの鱗をかける機械があって、あ、で小さいものは手でこうかけたりする。あ、手でかけてるんです、うん、手で。へ、もう一時期あれがやりたくて自分のトラックこうやってましたサンダーで、これでなかなかできないです。なかなかできないですよ。できないです、あれは職人の技ですよ、本当に。あんたよく見る、はい、こういうバツマークって言われるのね、見たことある。ああ、はい、わかります。日野とか、そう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 、中に書いてある。
こういうのも一つずつ職人さんが手作り。マジそうなんですか。そう。あ、大丈夫です。一つ一つ手でこう曲げて。あ、全部手で曲げますね。手で曲げ。手曲げで。はい。こういうのは全部手で曲げて。うわ。もう一つ一つこだわりあるんですね、手で曲げるのが。そうそうそう。一つ一つこだわって、さっき何一つ一つこうやって研磨してる。はい。うわ、綺麗になるな。はい。カチカチする。これ内装、さっき助手席開けさせてもらったんですけど、うん、これ椅子ついてないじゃないですか。うん、これはもう一人乗り用なんですか。そう、一人乗り用にしちゃうね。へぇー。酒の時に。そうなんですね。で、後ろで寝れるようにしてっていう。そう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 。そう。トントンでもこのベッド付きとベッド出しがあるからね。あ、はい。僕ら足早さんはベッドなし。なしでしょ。大体ベッドなし。そう。この中だけでもやっぱ結構お金かかりますよね。こんだけやろうと思って150万、200万ぐらいかかるのかな。そんなかかる。これ1台買いますよ、本当に。そうだね。ずっと長いことやられてるんですか。もううちが27組かな。そうなんですか。ずっとトラック1本で。そうです。足場さんとかと一緒で僕も15歳からこういうの。あ、そういうことですか。もともとトラックが乗られてたんですか。トラック乗れないし、もともと作る方が、親父がトラック乗る。ああ、そうなんですね。親父がトラック運転して、はい、僕はどっちかというと、そのトラックをいじる方が好きで。ああ、そうです。トレーラーですよね。トレーラー。めちゃくちゃ出たんですよ。あ、これなんか昔のトラックとかあるじゃないですか。バイクとかだと、僕バイクはちょこちょこ乗ってたんであれなんですけど、うん、バイクとかと旧車とかってあるじゃないですか。まあ今もこう値上がりしてて、トラックとかって一緒です、一緒です。あ、一緒なんですか。本当に20年ぐらい前のトラックが今すごい高い。あ、新車よりも全然高い。要するにもエンジンも違うし、はい、ね、サーサーだったら前はキャブだったり。あ、そうですね、はい。トラックも一緒で、はい、もともと V8 だったやつが今ターボになっちゃってるんで。あ、はい。そうすると音が良くないとか。はい、うん、あの本当こだわり出したらもういい。こだわり出したら全然僕らが乗ってるトラック平なんで、うん、もう本当に。でも新車で買ったら600万ぐらいするんですか。いや、でも4トンで、まあでもそうですね、500万。ユニックなしで400万から。そうですね、そうですね。ちょっと仮装しただけでももう全然50万とかいっちゃうんですね。それにボディをステンレスにして、煽りを高くして、はい、長板増やしてでやっていくと、はい、どんどんやっぱそうですよね。300万ぐらいすぐ上がっちゃう。はっ。それでもやっぱり売るときも高い。ああ、そうです、ね。その400万、500万の車だと僕ら買うときはもう本当にキャブの値段しかないんで。あ、そうなんですか。で、こうカスタムしてある車は当然だけど、カスタムしてあるだけ、はい、値段が高くつく。あ、そういうことですね。うん、新車とかで持ってこられる人も多いんですか。これナンバーが付いてないから、これはマルチ新車です。これマルチ新車ですか。あ、でも仮想のこっちに入れてくれる新車です。もう新車ディーラーで買った時にディーラーがその僕らのところに依頼をして、あ、はい、でお客さんの要望を僕らが聞いて、で、はい、カスタムした状態で登録。どういうことですか。で、登録カスタムするときにその車検通るとか通らないとかっていうのも、はい、僕らの方でお客さんと話をして、はい、ここまでだったら大丈夫です。あ、そうですね。大体そんなもん。やっぱり忙しいんですか。まあでも3ヶ月待ちぐらいかな、うちは大体。うん、大体。あとちょっと見ててもらったら、はい、ちょっと見させてもらって、はい、どうぞ。すごい職人さんが一個一個やってると思わなかったですね。なんか俺はさっきずっと言ってもさ、うん、なんかやっぱみんな職人だよね。そうですよね。そう、一つ一つをさ、まあ、手作業でやって、はい、なんかすげえ親近感湧いたっていうか、あ、はいはいはい、あ、なんか職人いるみたいなさ、はい、分かる、分かります。それでまあ本当なんていうの、あるパーツを取り付けるだけっていうのは、はい、多分誰でもできると思う。はい、別になんかね、多分叩かれそうだから、叩かれそうだけどね、はい、俺めっちゃある部品っていうのは誰でもつけれると思う、はい、そこをどうやって考えて、まあ、つけるかとかさ、はい、じゃあ例えばこのトラックの部品だけど全然違うトラックにこの全く同じような部品をつけるってなった時に考えてつけなきゃいけないじゃん、はい、形も違うから。でそこで考えるのとかやっぱもうこう手先を手を動かして、まあ、一つ一つ作り物していくっていうのが俺はなんか職人だと思う。そうだね、本当にすげえなと思った。軽い気持ちが来たらね、
本当にできるのかれだよね。そんなすごい世界があると思いません。俺全然だってボケできんもんね。ゼロボケですもんね。さっきからずーっとゼロボケだよね。ゼロボケですよ。じゃあほんとすげえ。マジですごかった。機械でパンって作ってそれパンってつけとるだけかなと思ってた、はい、あ僕もそう思ってました。でしょ、はい、全然ちげえよね。いやもう一個一個溶接してさ、はい、一個一個手作りでこうやってミラー製作っとったりとか、はい、もうミリ単位でしょうね。もう全部そうそうそう、あのカゴなんていうの箱をつけるのもね、はい、なんか磨いとったじゃん、はいはいはい、その表面ってさピカピカのガラスみたいに、はい、あれの元のやつ見たらただの鉄だったもんね。そうなんですよね。あれを磨いてあんな風になるの。まあ今回はそんなんでちょっとあのまあトラック特集だね。そうですね、はい。まあ一度目あのアートフレンドさん、はい、もうぜひあのちっちゃいまあ仕事、まあマーカーつけたりとかこれぐらいのなんか光る玉をつけたりとか、はい、なんか例えばな中のシートを張り替えてほしいとか、はい、そういうなんかちっちゃい仕事からもう大きい仕事まで、あ、はい、全然トラックの仮装のことだったら全部任せてくださいってことだったんで、はい、まあ、僕らもマーカーとかつけるともうぜひちょっとお願いしようかなと思ってますんで。もういいですね、はい。まあコメ、いいねとコメントね、はい、あとまあチャンネル登録絶対してくださいよ。お願いします。はい、ぜひお願いします。じゃあ今回はトラック特集でした、はい、また見てね。てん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 。チャンネル登録お願いします。